今攻撃してる、だからそのね、綾野剛に関しても、はい、俺は剛と実は喋ったんですよ、電話で、はいはい、もう3週間前かな、はい、あの選挙が終わる終わらんぐらいの手前ぐらいに電話で喋った時に、はい、山田孝之が間入ってくれたりとか、はい、ウーマン拓也が入ってくれて、もう俺の周りみんな間入ったんですよ、はいはいはい、でもなかなかこう繋がらんかった状態の中で、うん、やっと繋がったわけですよ、うん、俺が電話して、うん、で、まあ、向こうは向こうでのらりくらりと、うん、かわすわけですよ。いやいや、そんなこと話したいっちゃうねんと、うん、今のこの話を落としどころつけるかって話をしたいねん、はい、って言ったら、いや俺には判断できないよと、判断社長と話してくれる、って言われたから、俺はマタさんに電話できますかってことを投げたら、うん、電話するって返ってきたから、はい、で日にちを指定するとかずっと待ってたら電話来たら、やっぱ話したくないと、どういうことなんですかって言ったら、いや俺はもうガーシーに怒ってないと、元からと、うん、何がしたいですかって言ったら、いや俺は立花にムカついてんねんとかって、それはそれで分かりますよと、はい、でも俺にムカついてなかろうが立花さんにムカついてかろうが、この話始めた俺やから、俺と話してもらうと終わらないですよって言ったら、もうじゃあもう俺は何とも言えんっていう形で逃げられたから、あ、もうじゃあ分かりましたわと、じゃあ僕ゴーと話しますねって言って電話というかその連絡を切って、はい、でゴーに連絡しようかなと思ったんですけど、これ俺が電話しても出えへんなと思う、でいろいろ間入ってくれたね、事務所の社長とかタレントさんとかいっぱいいたけども、はい、全員に謝罪の連絡だけを入れて、ごめん、ちょっとまた綾野剛攻撃開始するわと、うん、でもうみんなから帰ってきたらもう仕方ないよね、それはと、うん、社長がサジ投げちゃったらもうどうしようもないよねと思って、で俺は剛と喋った時の録音テープとかも全部流そうと思った、